こんにちは。今アラフィフをお過ごしの方にとってみたら、その自分たちのね、青春時代、学生時代を彩ったものの一つに部活ってものがあるんじゃないかなと思うんですよ。で、その中でも昔こんな部活にいてねって思い出話をする人って大抵運動部だったんじゃないですか。文化部とか生徒会で、いや昔ね、学生の頃はね、中学の頃はねって振り返ることってあんまりなかったかもしれないんですよ。まあ、そのぐらい運動部ってのは、まあ、私たちの暮らしにものすごくね、根付いていたんではないかと思います。特に男の子はね、物心ついた時に野球やってるんですよね、なぜかね。で、野球を中心に回ってるところもあったり、土日の練習試合とかにはお父さんお母さんが応援に来てね、なんかレモン汁作ってみたりとかで、どこどこのお父さん、どこどこのお母さんみたいな感じで、こう通じて親の交流も広がって、それが波及してですね、夏祭りや町内会もうまく回していたんではないかなと思います。その背景にはやっぱりね、ニュータウン構想とか都市型の生活基盤とかね、それから私の住んでるところは工業団地ですんで、まあ、日本鋼管っていうね、大きな工場があって、そこにおそらくですよ、ちょっと全然うろ覚えなんですけども、2万人ぐらいの方がお勤めになっていたと思うんですよ。で、その2万人ぐらいの方がお勤めになっている家族を足すと、やっぱりすぐに10万人ぐらいの規模になるし、その取引先、下請け、孫請けってことになると、もうそれで一つの町ができちゃうわけなんですよね。で、そんな感覚で、とにかく誰と会っても日本鋼管の誰とかね、日本鋼管の関連とかね、上司部下とか同僚とか元職場とかね、そういった形でなんとなく一つのお父さんの職場を通じて地域っていうのはうまく運営できてたかなと思うんですよ。最近ではうまく機能していない町内会も、当時は会社の役職の人が町内会の会長をやっていて、その会社の役職の部下とか、それから他の関連会社の人が地域に帰ったらね、やっぱり近所にお住まいで、それぞれ、まあ言ってみればですね、上司部下取引者の関係を地域にも持って帰ったってところがあったんですよ。それなりに窮屈で、それなりに円滑だったんじゃないかなと思います。ですんでね、会社の方で、おい今日夏祭りの準備だろ、もう早く帰った方がいいぞみたいな感じで、上司が早く帰ることを勧めたりね、で、どこどこの会社の何々さんっていうのが挨拶に来たりとかっていうので、うまく回っていたりとか、それから会社を通じて縁談があったりね。今社内恋愛って一歩間違えたらセクハラですもんね。やりにくい世の中ですよ。で、部活を通じて私が思うのは、主にはね、まあ恋愛ですかね。私もそうなんですけども、私は野球部にいて途中から空手に転向したんですけども、本当に野球が好きでいたかっていうと、そうでもないんですよ。野球にいるってことで一種のアイデンティティを他の人に発信できたんではないかなというところですよね。つまりは野球部の誰々、サッカー部の誰々、バスケ部の誰々っていうことで、その人のアイデンティティっていうのが見えやすくなるわけですよね。で、私は野球部ですから、ドカベンとかね、キャプテンとかタッチっていう漫画を通じての話題も広がるし、当然ですけども野球部の練習をしながらドカベンのワンシーンを再現するみたいなことが流行ったりね、キャプテンのこうセリフを真似することが流行ったり、サッカー部ではね、バナナシュートっていうのが流行ってみたりとか、オーバーヘッドキックだとか言って寝転がってこうやって蹴る人がいたりとかね、だからそれなりにアニメの影響を受けていたりとかして面白かったと思います。で、部活っていうのはそういうふうに一つのコミュニティを作って、部活そのものの価値というよりも、部活に参加している人同士のコミュニティ交流っていうのが面白かったんじゃないかなっていうふうに思いますね。で、その中にもやっぱり野球部伝統の、運動部伝統のしごきというのは当然ありました。私もね、しごかれて悔しい思いもしてましたし、まあ運動部っていうのはしょうがないよねってところもあったり、なんでこういうしごきの場面とかケツバットとかは漫画には出てこないんだろうなと思いましたね。漫画ではね、なんかあんまり暴力先輩とか暴力教師って出てこないんですよね。まあ漫画の表現っていうのがその頃そこまでセンシティブだったとは思わないんですけども、やっぱりこう原作者の人は野球部の現場を知らないよねとか思ったりね、なんでこんな髪の長いやつばっかりが選手なんだよと思ったりとかしましたもんね。さあ、そういった形で部活にはいろいろ思い出があるもんですけども、
大きな意義としては、私はね、体力の限界を知るってことがあると思います。もちろん当時から今にかけて体力の限界に挑戦したって覚えはないんですけども、そうですね、野球で作った体力を基盤に空手をやった時に随分有利だなって感じたのは、まあ野球部ではね、ジョギングをたくさんしてスタミナがついたと思いますし、まあそれなりに腕立て伏せとかね、腹筋もしていたんで、まあ抵抗はなかったんですよ。それを基盤に空手部のトレーニングに入った時に、やっぱ腕立て伏せってのはね、結構できたんですけども、でも空手をやってる人に比べたら野球部の、まあ、腕立てっていうのはまだ楽だったなっていうところがありました。まあ空手では特に剣立てって言ってグーでね腕立てするんですけども、この辺がすごく硬くなるそうなんですよ。私は硬くなった覚えはないんですけどもね。まあけど結局はその腕立てを250回を4セットみたいな感じで合計1000回っていうのがあるわけなんですよね。で野球やってた頃は腕立て伏せがもうマックスで200回だったんですよ。100回の腕立てっていうのは別にすぐ日曜3時あったんですけども、その中でも腕立て伏せ100回やってもまだできるやつは200回に挑戦しようみたいな感じで選抜で200回やって、まあ私はそこに残ったんですけども、みんなでね応援してくれたみたいなのがあったりとかしてね、それなりに体力自慢みたいなのはやったかなと思います。それから腹筋ですよね。まあ今ではだらしないおじさんのお腹になったわけですけども、私の10代の頃はね、特に14歳から16歳っていうのはすごくね腹筋が引き締まっていて、まあ昔のことを思い出してもしょうがないんですけども、腹筋も野球部ではマックスで200回までの挑戦だったんですけども、空手の方に行くと道場に行くとね250回の4セットっていうことで1000回の壁があったわけですよ。でこの2つ私は両方とも経験して、あ、1000回っていうレベルもできるんだなと。1回は誰でもできるんですよ。10回だと脱落する人も出るんですよ。そして1000回だとほとんどの人はいかないんですよね。まあそういった感じで、どのぐらいの腕立て伏せ、どのぐらいの腹筋ができる、そういったお腹はどんな形なのかなってことが、なんか身をもって知ることができたのはね、よかったなと思いますし、やっぱりそういうことを通じて、肝も据わってくるんですよね。このぐらいのことを俺はやってきたんだから、だから少々のことは突破していけるんじゃないかなっていうような肝は据わってきましたけども、でもその反面、まだ10代の若気の至り、問題が起きたら、もう体力とかね、まあ言ってみればちょっとね、乱暴なことで解決していこうかなって気持ちがどんどん大きくなってきて、当時は。で、あんまりね、その、机に座って勉強することに意義を感じなかったんですよね。今は全く逆で、体力はみんな同じように衰えていって、やっぱ50ともなればね、当時自慢だった肉体も衰えて、運動してない人と同等ぐらいになっちゃうわけなんですよ。でも頭の中ってのは違いますね。ずっと鍛えていけば頭の中はさらに強くなって、50代よりも60代、60代よりも70代、賢い人間になり続けるってことが老いとともにできるんではないかなっていうふうに思えるようになってきたのはちょっとね幸運だったなと思います。まあ、つまりは年を取ると記憶力が落ちるとか言いますけども、それは記憶力を鍛錬しなければ使わないわけですから落ちていくけども、新しいものに触れて新しい刺激を受けて、そして新しい発想を常にアウトプットしていく、まあ YouTube だったりブログとか書くとか話すってことをずっとやっていけば、多分鍛えられていって雄弁な70代80代、例えばね石原慎太郎お亡くなりになりましたけども、東京都知事みたいに80過ぎてもまだ雄弁っていうね、でなんかこう肝も据わっていて記者への質問にもひるまないみたいなことができるのかなと。それでいてユーモアがあって人懐っこくてみたいなね、そんな年の取り方もできるのかなっていう風な気持ちにはなりましたね。私もこれからね50になり60を目指すわけですけども、スーパー60歳とかね、これから20年かけてとてつもない70歳、そして30年かけて超人80歳になろうかなっていう新しい挑戦ができました。だいたい80歳って聞くとね、年を取ってヨボヨボみたいなイメージがある方もいると思いますけども、私の場合は亀仙人のような80歳ね、それこそ眼光凄まじくベラン名苦笑でね、それでいて情に、弱くてほろ苦いみたいなね、そんな義理人情の何ですかね、80歳の車虎次郎や両津勘吉みたいにねなっていきたいなと思うわけです。はい、いや部活からこんなとこまで話が来ちゃいました。まあでも過去を思えば先思うみたいな感じですかね。私はね10代の頃を思い出す時に同時に80歳の自分を想像してしまいますね。
はい、ノクさん、皆さんはいかがでしょうか。それでは新しいチャンネルでね、ノクさんのチャンネル始まってますんで、そちらの方もご覧いただければと思います。はい、YouTube のリスク、確かにね、私も経験がありますし、今も7月11日までペナルティ期間が続いてるんですよ。その間にもう一回レッドカード食らえば退場になります。そんな中でもサブチャンネルがね、まあそこそこ育ってきたなっていうことと、あとあのおかげさまでね、私の場合は速稼塾っていう別のプラットフォームがあって、そこにあの毎日ねメールで連絡できてるってところがありますので、それがまあ私のリスクエッジになってるかなってところがあります。またですね、 YouTube が私の生活費の主な部分になってるわけでもないですしね、まあでも10年間やってきた YouTube チャンネルがなくなるのは、なんかすごく切ないし怖いような気がします。これからもね、このチャンネル守るためにそこそこ限度には気をつけながら私の方やっていこうかと思いますけども、言いにくいことはまたね別の工夫をして伝えていこうかと思いますね。それじゃあ、いってらっしゃい。